はい、ご覧いただきありがとうございます。ライカルピアサービス店長の松下です。今回ご紹介する商品はレンズですね、レイツの標準レンズ 50mm の標準レンズエルマー 50mmF3.5 ですね、の中でもこちらの赤い文字盤になっておりますレッドスケール、通称赤エルマーと呼ばれるものになります。はい、こちらにはちょっといろいろ付属品あります。こちら後ろレンズキャップですね、後ろの。こちらフロントのライカロゴ入りメタルのレンズキャップ。はい、ではこちらはライツ純正の UVA フィルターになります。こちらかぶせ式で珍しいですものになっております。はい、こんな感じです。しかもこれは段がありますので、フィルターの上かぶせた上からしっかりキャップもすることができますし、こちらフィジョンですね、エルマ専用のウッドですね、もこうやってかぶせることができます。はい、でそれでフィジョンの上からでもこのように蓋もできます。フィジョンも合わせて販売してますので、よろしければご一緒にどうぞ。はい、ではまずはエルマ本体の外観から見ていきましょうか。振動時のすればね、この辺はまあ仕方ないですね。その他は、もう綺麗ですね。いいですね。大きな状態もかなりいいですね。この時代になると。はい、はい。一箇所ここです。残念なことにフランジが割れちゃっているか、欠けております。まあでも、こちらのフィルターとか、先ほど紹介したフィジョンですね、フードをかぶせれば、このように全然見えなくなりますので、まあ問題はないんではないかと思います。だからこちらはね、欠けてどこ落ちて欠けたような感じですけど、それに対する影響は全然ないですので、この辺の、絞りとかもスムーズできつい感じも全然ありませんので、使用上は何も問題はありません。はい、じゃあ次は動作できですね、絞り、振動ですね。こちらちょっとお固めなんですけど、それ逆にしかのズレとかぐらつきはないのでしっかりしております。はい、で絞りは先ほど紹介した通り特に問題ありません。はい、あとこちらは、ヘリコイドですね。こちら当店で清掃してグリスを塗り直しておりますので、程よいトルクで軽すぎず重すぎずとても気持ちよく動作します。はい、次は一番気になる、光学系ですね。吹き傷も本当少ないですね。かなり綺麗ですね。で、コーティングもしっかり残っておりますし、中に若干の薄い曇りはね、オールドレンズ特有のものがありますけど、実際に撮影しましたけど、綺麗にコンストラクトも出て、赤エルマーらしい描写をしてくれました。で、それに撮影に伴う影響も特にないですので、非常に綺麗な光学系になっております。ちょっと欠けているのが残念なんですが、それを踏まえてもまあ、フィルターフード等で隠せば特に問題ないので、撮影時には特に問題ないのでお得なレンズとなっております。はい、以上赤エルマーの紹介でした。ご覧いただきありがとうございました。よろしくお願いいたします。